どうも、ポンコツ騎士団団長、おぺぺです。と、本日は仕事帰りにちょっとコンビニに行った時に見つけた面白いものを紹介したいと思うんですけど、皆さん、ライフガードっていう飲み物はご存知ですか？私は結構子供の頃、つまり小学生ぐらいの頃かな、お父さんがよく飲んでいたものなんですけど、それが今日、コンビニに行ったらまさかの、こういったゼリードリンクになっておりまして、ちょっともう好奇心に抗えずに買ってきましたよね、あの2つ2個買ってきたんですよ。なので早速これをちょっと作って飲んでみたいと思います。 Let's go。 ではね、早速作っていきましょう。混ぜてびっくり電撃食感にゃはい、あ、というわけで、あ、どうやってあ、いたよいしょ。見てください、なんだかチーク菓子で見るようなシワシワの元1と2がありますね。それから、あ、手荒れすいませんね、パチパチの元ですね。シワシワの元1、2とパチパチの元。それから、あ、作り方書いてありますね。なになに、あ、これを剥がし、シワシワのもの、シワシワの素1と2を入れてから、パチパチの素を入れてください。ストローで容器の底からまんべんなくよくかき混ぜ、シワシワと泡が立ち、膨らんできたら出来上がりだそうです。外したままでお召し上がりください。ストローで。じゃあ、剥がしたままでお召し上がりください。これ外してみましょう。よっこいしょ。あ。緑。匂いはすごいライフガードですね。これ、シャワシャのものと1と2を入れます。こちらですね。1入れてきますね。え、シャワシャワ乗らなくない？とりあえず 2も入れます。うわっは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 。え、すごいすごいすごい。あ、ASMR 感。これ2つを入れてから、パチパチの素、パチパチの素をじゃあ入れます。あ、開いた。中身が、あ、パチパチキャンディーみたいですね。入れていきまーす。あ、おー。で、これをそこからまんべんなくかき、あ、いい音しますね。じゃあこれで出来上がりのようなので、早速飲んでみましょう。はい、ではこちらの方出来上がったので、こんな感じですね。こぼれそう。飲んでみようと思います。いただきます。ん、うん、ゼリー自体は本当にライフガードの味まんまですね。の、なんかライフガードの炭酸ないバージョンみたいな感じです。で、あの、シワシワの素と、これパチパチの素が入ることで、ライフガードよりも、ちょっと楽しい。食感とかも飴が入ってる分楽しいですね、これ。美味しい。何よりあとこの音ですよ、音。はい、というわけで本日コンビニファミリーマートの方で見つけたこちらのライフガードのゼリードリンクですね。こちらは大人の方は好きですね、絶対
あと味も美味しいし量も結構あるので、なんかお昼あんま食べたくないな、でも甘いもの欲しいなっていう時にはいいかもしれないです。これはちょっとシャーベットみたいに凍らせてシャリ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 食べても美味しいかなと思います。はい、おすすめです。じゃあ本日の動画面白いと思ってくれた方は高評価、チャンネル登録、コメントの方よろしくお願いします。じゃあまたねー。